ましょう。こんばんはウィス。街をぐるぐる妖怪を探しましょう。妖怪を落ちする場所を選んで観光してください。どんどん妖怪を探します。少々お待ちください。妖怪が飛び出してきました。新しい妖怪と友達になれましたね。はい、妖怪シックス手に入れました。さあ、友達を選んでください。装備アイテムを一つ選んでください。合成する妖怪を選んでください。山吹王に影をおやイケメン犬ぐるぐる回せてください。合成成功です。